ともやっとして、夜霧が出るんだろうね、きっとね。怒りダム、怒り湖。会津西海道北上中。はい、山道素材。日が差してきたね。福島県側の天気はどうか。雲が取れてるかな。福島県に入ります。入ります。福島県側は青空が出てきました。若干こっちの方が高いね。北方ラーメン今日食べられるかな。そうだろうね。湾内食堂。駐車場がね。朝ラーを目指してるんだけど、今現在7時26分。湾内食堂は7時からオープンの。混雑する前に行って食べたいね。夏の方が空いてそうなイメージはあるね。暑いからね。前回行った時はゴールデンウィーク中だったからね。そうね。余計だろうね。混む時ね。蔵の町っぽいね。今日道路空いてるよね。空いてる。まだ観光客が出歩ってないんでしょ。いい匂いがする。醤油の匂いね。なんだって来てる時に U ターンしてもらおうと思って。湾内食堂1時間半待ってようやく食べられました。美味しかったね。北方ラーメン湾内食堂どうだった？美味しかった。でスープが透明でびっくりした。麺はちょっと太麺だね。太いね。でもなんかそのラーメンに近いような感じで。そうだね。スープそうだね、透明ですっきりしてたね。今からねあそこの風車を目指していくからね。風車が見えるけど何機だか全然わからない。30はありそうだね。これずらーって並んでるもんね。さっき見えてた風車はまた別のところなんだね。そうだね。すごいねあれ。海沿いの山とかそういうとこしかないかと思った。福島県にもあったんだ。対向車。あと10分ぐらいで着くね。ガタンがすごかった。なんか涼しい風がなくなっちゃった。もうちょっと下の方が涼しかった。風車ずいぶん近くなってきたよ。本当だ、いつの間にか。でっかい。正面にもある。ほら、あそこ。
ブンブン回ってる。風車と風車の間ってどれぐらい離れてんだろうね。あのぐらいだろうね。あの風車の羽の直径がどれぐらいなんだか。わあ、すごい迫力だ。すげえ。風車の後ろ姿。あと1キロ、1.4 キロ。わあ、すごいすごい。ああ、うわ、すごい。わあ、すげえ。うわ、でかいでかい。うわ、すごいね。すごいね。わあ、すっごいでかっ。うわ、あんないっぱいある。車道ってここ？ここだね。ちょっと止まろうか。あ、砂利だね。じゃあもう少し前に行く。この辺じゃダメなの？路中。路中できそうなところ。展望台がこの先あるって。おー、すごい。金融地って歩きなんだね。うわー、すごい。すごいね。数えらんない。数えるだけで20以上ある。すごいね。ちょっとここに止まってみよう。すごいね。1、2、3、4、5。見えない部分もあるもんね。あ、風が吹いてる。あ、気持ちいい。気持ちいい。高原の風だ。回ってないのもあるね。出発。ああ、風が涼しい。気持ちいい。わあ、すごいすごい。両側に風車が迫ってる。結構間近で見れるから迫力だ。すごい。道もこうなんかアップダウンがあって、変化があって楽しい。おや、なんかこの先は舗装路じゃなさそうだね。やめよう。行っちゃうの？どっか回れないかな。回れなさそうだ。あ、ここで回れるかな。あ、本当だ。回れる？どうだろう。よいしょと。あー、無理だ。無理だ。ペコペコやってるのが動画で撮られてる。せーの。ゆっくりね。ペコペコや。はいよー。1回で切れた。ありがとうございました。どうですか、この風車群の近くを走るのは。気持ちいいですね。いつもと違う感じだね、ここ。
まだまっすぐだって。まだまっすぐだよ。すごいね。いい絵が撮れてますよ、いい絵が。風車と共に走る。風車に向かって走れ。わあ、すごい。わあ、いいな、この丘。全然知らなかったね、こんな風車があるの。風車の丘っていうか、風車の高原。はい、わかった。おお、すごい眺めだ。あ、猪苗代湖が見える。そうか、天気が良ければ磐梯山も見えるんか。今日は見えないけどね。そこまっすぐ行ったところがさっきの砂利の道、こことの違いの向こうだね。ああ、こっち繋がってんだろうね。一回りできるようにはなってんだと思う。でもいいとこだったね。涼しい。